新ドラゴンをダウンロードしてくれた方。狙われれば狙われるほど自分の全ステータ
タスをアップするという意識を持ってるんだ。すごいじゃない。そうなので自分もねうまくタンクとして引きつけておいて、かつしっかりと自分を高めるって、ね、素晴らしい。はい、そしてレンジャーの無理ゲージは味方全員の全ステータスをアップすることだよ。本当だ、全員上がってる。そう、彼がいるだけで味方はパワーアップしてくれるんだ。いいねいいね。さらには超麻痺の術で敵をしびれさせることもできるんだ。すごい。あ、しかもちゃんとチャットでコミュニケーションを取ってるね。しっかりと。その通り、彼はまだ本気を出していないだけ。キャプテンサンダー同様、ピンクエンペラーにもあります。公式にピンクエンペラー本気なの。さあこっからが本当の戦いだ。戦いが戦いが上がってくるぞ。集中していこう。強力な攻撃が、弾数が増えたり、また威力が上がった強力な直接攻撃、肯定的時期コンバットなど多彩になっているぞ。やだ、強さを倒したくも強さになってくる。あーっと超魔球術がうまく当たらなかった。ここでダブルデブリションどうぞ。さあそしてこのシーンは実は秘密の一つ、解き明かそうじゃないか。5分経過すると隕石群がやってきて全滅してしまう。つまり5分以内にピンクエンペラーはやっつけなければならない。ということは急いで、そして今面白い感じをしてるよ。さあ面白い感じができてきた。やったやった。さあチャンスだ。ということでヤギーさん、あと2分30秒でやっつけなければならない。あとはもうそれぞれの妖怪の装備をしっかりすること、この3つ守れれば必ず勝機が見えてきます。なるほど。じゃあみんなは今の攻略法をしっかりと頭に入れて、武士道も撃破してもらいたいなと思います。はい、はい。